発車いたします。お座りください。本日も市営バスをご利用いただきありがとうございます。このバスは X40 系統深倉1丁目薬師堂駅若林区役所前古城3丁目経由市営バス霞の宮営業所前行きです。次は新井6丁目新井6丁目でございます。患者様の立場になった丁寧な診療を心がけております。加納耳鼻咽喉科クリニックはこちらが便利です。感染症予防対策のためバス車内ではマスクを着用し会話はお控えください。ご協力をお願いします。 To prevent the expansion of coronavirus, people are obliged to wear masks. Your cooperation for wearing a mask and refrain from having conversation while in the bus deeply appreciated. 次は七号市民センター前七号市民センター前でございます。お客様にお知らせいたします。この系統では運賃100円均一区間を設定しております。運賃100円区間は川の町東までとなっておりますのでご利用ください。発車いたします。ご注意ください。発車いたします。お座りください。次は新井2丁目新井2丁目でございます。スカをご利用のお客様、ポイントチャージはお済みですか？いくつかはカード残額での利用に応じてポイントがたまり、ポイントチャージをすることで運賃として使用できます。ポイントには有効期限があり、ポイントチャージをしないと約1年で失効します。ポイントチャージは地下鉄駅券売機や市内近郊ご乗で車ありがとうございました。新井1丁目です。お降りの際はストレスの落とし物ございませんようご注意願います。お降りの際は足元を気をつけください。お降りの際は扉発車いたします。ご注意ください。発車いたします。お座りください。次は川の町東でございます。患者様の立場に立った丁寧な診療を心がけております。加納耳鼻咽喉科クリニックは新井あたりバス停近くです。動きます。お座りください。
動きます。お捕まりください。発車いたします。お捕まりください。
口へは一つ先の大和町1丁目バス停が便利です。お客様にお願いいたします。バス停留所は近隣にお住まいの方々のご協力により設置しています。ゴミのポイ捨てなどの迷惑行為はやめましょう。停留所付近での禁煙にご協力をお願いします。動きますと座ります。動きますと座ります。発車いたします。お座りください。次は大和町1丁目大和町1丁目でございます。動きますと座ります。
仕入れと買取なら質屋の七津屋仙台萩野町店。ご相談査定は無料。詳しくは七津屋仙台で検索。感染症予防対策のためバス車内ではマスクを着用し、会話はお控えください。ご協力をお願いします。To prevent the expansion of coronavirus, people are advised to wear masks. Your cooperation for wearing masks and refrain from having conversation while in the bus deeply appreciated. The next stop is Yakuza Station. You can access the subway from this stop. 地下鉄駅からバスへのお乗り換えには駅構内のベンチをご利用になり、バス案内をご覧いただくと便利です。ご注意ください。発車いたします。お構いください。次は国分寺薬師堂前でございます。感染症予防対策のためバス車内ではマスクを着用し、会話はお控えください。ご協力をお願いします。To prevent the expansion of coronavirus, people are obliged to wear masks. Your cooperation for wearing masks and refrain from having conversation while in the bus deeply appreciated. 動きます。お構いください。動きます。お構いください。次は木下4丁目でございます。次は西新町でございます。お客様にお知らせいたします。キスカカードへのチャージの際はお釣りが出ませんのでご注意ください。
役所前でございます。聖ウルスラ学院定時小中学校高等学校一方水キャンパスでお出かけからこちらが便利です。 Passengers heading for the Okayama Seaport office should get off at this stop. 動きます。お座りください。次は南小泉2丁目南小泉2丁目でございます。しっかりとしたカウンセリングで安心できる治療を提供します。杉山歯科クリニックは若林消防署向かいにございます。次は南小泉3丁目南小泉3丁目でございます。次に停車いたします。髪と肌に優しいお座りくおださい。店美容室ダウンタウンでお選びの方はこちらが便利です。次に止まります。お降りの際は扉が開いてから席をお立ちください。現金でお支払いの方は先に整理券をお入れください。動きます。お座りください。動きます。お座りください。動きます。お座りください。ご乗車ありがとうございました。南小泉3丁目です。お降りの際はスラムの落とし物ございませんようご注意願います。お降りの際は足元お気をつけください。
しますと触ります。次は南小泉4丁目南小泉4丁目でございます。次停車いたします。お降りの際は扉が開いてから席をお立ちください。現金でお支払いの方は先に整理券を入れてください。動きますと触ります。ご乗車ありがとうございました。南小泉4丁目です。お降りの際は忘れ物落とし物ございませんようご注意願います。お降りの際は足元お気をつけください。発車いたします。ご注意ください。発車いたしますと座ります。次は高原住宅前高原住宅前でございます。次は古城3丁目西古城3丁目西でございます。次停車いたします。お降りの際は扉が開いてから席をお立ちください。現金でお支払いの方は先に整理券を入れてください。動きますと座ります。乗車ありがとうございました。古城3丁目西です。お降りの際は忘れ物落とし物ございませんようご注意願います。お降りの際は足元お気をつけください。発車いたします。ご注意ください。発車いたしますと座ります。次は古城3丁目古城3丁目でございます。次停車いたします。終わります。お降りの際は扉が開いてから席をお立ちください。現金でお支払いの方は先に整理券を入れてください。ご乗車ありがとうございました。古城3丁目です。お降りの際は忘れ物落とし物ございませんようご注意願います。お降りの際は足元お気をつけください。発車いたします。ご注意ください。発車いたしますと座ります。次は東北電力南営業所前東北電力南営業所前でございます。次停車いたします。お降りの際は扉が開いてから席をお立ちください。現金でお支払いの方は先に整理券を入れてください。ご乗車ありがとうございました。東北電力南営業所前です。お降りの際は忘れ物落とし物ございませんようご注意願います。お降りの際は足元お気をつけください。
ちください。現金でお支払いの方は先に整理券を入れてください。ご乗車ありがとうございました。お広1丁目です。お降りの際は忘れ物落とし物ございませんようご注意願います。お降りの際は足元お気をつけください。発車いたします。ご注意ください。発車いたします。お座りください。次は古城3丁目東、古城3丁目東でございます。次停車いたします。止まります。お降りの際は扉が開いてから席をお立ちください。現金でお支払いの方は先に整理券を入れてください。動きます。お座りください。動きます。お座りください。ご乗車ありがとうございました。古城3丁目東です。お降りの際は忘れ物落とし物ございませんようご注意願います。お降りの際は足元お気をつけください。ドアが閉まります。発車いたします。発車いたします。お座りください。ご注意ください。ございませんようご注意願います。お降りの際は足元お気をつけください。発車いたします。ご注意ください。発車いたします。お座りください。ご乗車ありがとうございます。次は終点市営バス霞の目営業所前、市営バス霞の目営業所前でございます。お降りの際はお忘れ物のないようご注意ください。ご乗車ありがとうございました。動きます。お座りください。
大きなストーン座りますご乗車ありがとうございました。終点霞の宮入所内です。お降りの際は忘れ物落とし物ございませんようご注意願います。お降りの際は足元お気をつけください。